もうね、これテイク5ぐらいやらされてるんですよ、このオープニングだけで。ちょ、前やれて。今日はメルシャツ。はい。で、今日は寝るシャツですよ。はい、はい、でも最近さ、ちょっといろいろジージャンとか、うん、まあデニム、まあ、ブラックデニムとか、はい、もう結構ブラックで最近スタイリングを下押してたじゃん、うんうん、ね、でまあ実際着るんですけど、うん、黒を、うん、まあ、今日も黒なんですけど、ね、はい、でだけどアメカジ気分でしょ、うん、でそんな時にやっぱ黒ばっか着てると、うん、まあ、黒いアメカジかっこいいからさ、うん、いいんだけど、まあ、ちょっとやっぱ色入れたくなる日もあるじゃん、週1、2ぐらい、そうそうそう、うん、でそういう時にネイルシャツ、はい、やっぱこの時期いいんだよね、うん、まあ、インナーにも使えるし、まあ、これアウターみたいな感じで1枚羽織ってもいけるし、うんうんうん、まあ、すごく便利なアイテムで、まあ、結構好きなアイテムなんですよ、そうだね、ネイルシャツが、うん、でそれを今日はやりたいなと、はい、でネルシャツやっぱ着るにはさ、ちょっとやっぱアメカジ感強くなっちゃう印象もあるじゃん。で、あとはそのやっぱりカジュアルになりすぎるのも、うん、まあ、アメカジ着る上で俺はちょっとその自分の中で大事にしていることだけど、うん、アメカジ着るときにちょっとやっぱり上品さを入れるというか、はいはい、まあ、なんか大人だから、うん、あんまりこうカジュアルに崩しすぎない感じで、まあ、着るのが俺は好きかなと思ってて、うん、ちょっとやっぱ大人に着たいなみたいな時に、うん、まあ、なんかこういう着方したらいいかなみたいなのを今日は紹介できたらなっていう感じ。その子供っぽくなってしまいがちなアイテムではあるからね。まあそうだね、うん、なのでじゃあどうやって着るかみたいなところで、はい、今日は紹介できたらなと。寝るシャツはね、もうまず一番は、うん、一番はもう柄、柄だね、もうとにかく柄がいいと、うん、をまず選ぶ、うん、で、あとは2つ目やっぱ素材はできるだけ俺はもうコットン100、はい、がやっぱ着やすいからね、着やすい、なんかね、まあ、ウールとかのやつもまあ良かったりするけど、うん、まあ、俺はあんま気にならないからね、うん、そのチクチクするとか、まあ、あとケアとか、まあ、そういうさ、やっぱケアの部分もやっぱ出てくるじゃん、まあ、コットン100だったら別に洗濯機ぶち込んで洗って普通に乾かして何も気にしなくていいから、まあ、やっぱ寝るシャツはコットンがいいかな、まあ、肌触りもいいし、あと着れる時期も長い、もうなんか春先でもいいし、うん、秋立ち上がりとかでもいいし、なんならちょっとこう、ね、飛行機とか乗る時とかで肌寒いとかってあったら、その時持っていけたりもするし、なんかそういうね、なんか時にもすごく便利なアイテムだから、まあ、だからコットン100っていうのがいいかな、まあ、だから柄、素材っていうのがやっぱ俺は一番重視する、うんうんうん、で、プラスアルファ、まあ俺が結構好きなのはこういうヘビーネルのコットン100、はい、で、まあ、50年代ぐらいの感じの、うん、このくたっとした感じのヘビーネルが結構好きなんだよね、まあ、この辺とかもそうだけど、これちょっと糸細いけど、うん、まあ、でもなんかこういうざっくりした感じで、で、できればこの巻き付きとか、ああ、よく言うよね、そう、が結構やっぱテンション上がる感じのやつ、うんうんうん、見つけた時はやっぱテンション上がるかな、うん、さ、これってその、まあ、俺も洋服作ってるからあれだけど、日本のその生地屋さんとかで今、まあ、ヘビーネイルとかたくさんあるし、海外でもヘビーネイルいっぱいあるけど、やっぱ今編むじゃん、折ると結構ガシッてしちゃう。で、これってもうさ、古着だから、うん、50年代とかずっと洗われてたりとかして、はいはいはい、もう結構クタッとして、で、糸も太いんだけどちょっと痩せてきて、うんうんうん、クタッとして柔らかくなってっていうこの雰囲気って、うん、これなかなかやっぱ作ろうと思って新品では難しいよね。そうそうそう、なかなか難しい、まあ、加工とかね、たくさんかけて柔軟剤とか入れてやったらいけるけど、でもなかなかこれ難しいから、うん、こういう雰囲気のやつを見つけられると俺は結構嬉しいというか。確かにサクはヘビーネル着てるイメージ強いかもな。そうだね、うん、であとは、まあ、ヘビーネルと、まあ、あとプリントネルも結構好きだから、うんうん、これとか相当昔から着てるけど、うん、まあ、こういうプリントネル、はい、まあ、結構やっぱ柄もいいし、うん、まあね、なんかこの柄がなんかいろいろ出せるっていうのはプリントネルの雰囲気の良さだったりもするし、そう、あとさ、色がさ、うん、そのさ、変色焦ってくるからね、そう、焦ってこう変色してる感じのプリントネルっていうのもやっぱいいなと思って、うん、これなんかすごいもん、ね、これはね、かなりいいよ。これこの前、あのローズボールで買ってきたやつだけど、これはマジでめちゃくちゃ良かった。柄も好きだし、ね、このフェード感も
すごくいい感じかなと思ってるから、まあ、こういうのをこういろいろ、まあ、今日はねちょっと持ってこれるやつを持ってきたんだけど、まあ、これも一部だからね正直一部だけど、まあでも最近なんかこうよく着る感じのやつをちょっと持ってきた感じ、うんうん、でまあほとんど古着なんだけどこれだけシプリーム、これもちょっと前に買ったやつだよね。そうこれね6月ぐらいイタリア行った時にイタリアのスプリームで買ったのかな、うん、なんかこれ柄がなんか良くて、うん、あこうなんか次の秋冬に着たいなと思って買ってたからまだ着てないんだけど、うんうん、でもこれあの着ようかなと思ってるやつ、まあ、なんかこれはさどっちかっていうとちょっと綺麗めな感じ。そうだね、だってボタンダウンだしね。そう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 、なんか着れるのがいいのかなと思ってて、まあ、そんな感じでちょっとまあ寝るシャツを、うん、ところどころね要所要所でこう楽しみながら、うん、まあ、なんか1週間のうちにね1日2日ぐらいなんかこんな入れたりとかしながら入れると、まあ、なんかマンネリ化せずに楽しめるのかなみたいな、ね、特に黒が好きな人はインナーで使ったりすると、ね、そうそれだけでもメリハリつくしね。そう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 、まあなんでちょっといくつか使ってスタイリングしたいなと思いますんで、うん、はい、じゃあ行きましょうか。行きましょう。はい、はい、はいはい、3つスタイリングやりましたけど、うん、はい、まあ、ちょっとこう小綺麗にというか、うん、ちょっと品良くするっていうのがテーマというか、うん、なんかその狙ってるところというか、はい、まあ、1個目で言ったらあれはもう相当ボロボロの寝るシャツ、うん、で柄もフェードしてるし、うん、まあ、クタッとしてるし、まあ、だけどランチャー履くことで、はい、ラングラーのね、まあ、ある程度保てるわけじゃん、うん、はい、あれがさビリビリのジーンズとかのさもう本当にただのボロボロの人みたいになっちゃうけど、うん、なんかそこをそうじゃなくしてるみたいなところでなんとかこう保つというか、うん、でまあね、2個目で言ったらあれはもう結構パンツの色味もそうだし、あ、まあ、柄とサイズ感はちょっと大きかったりとかして、うん、でブラウン系の、まあ、なんか寝るシャツだから結構アメカジ要素強いんだけど、うんうん、まあ、それを切れ目なチノパンで合わせることで、まあ、ちょっとこう小綺麗な感じにした感じかな、うん、でまあこれはちょっとこうストリート要素入る、はい、まあ、シュプリームの寝るシャツ で、ね、バンズ履いてるんだけど、うん、まあ、やっぱパンツが綺麗な感じだし、うんうん、まあ、中インナーね白とかにしてちょっと爽やかにするとベルトもね、そうね、タックインして、うん、でまあ、ベルトはちゃんとこう
ね、下ベルトつけることで、そうそうそう、ね、それでまあなんかねちょっとこう小綺麗な感じのストリートアメカジスタイルみたいな、うん、まあちょっとなんかこんな感じで、まあ、あんまりこうカジュアルになりすぎず、まあ、なんか大人な感じのところをちょっと残しながら、うん、まあ、スタイリングしてファッションが楽しめればいいなっていうふうにこの秋は思ってるので、まあでもなんかいろいろやっぱさたくさん見て、まあ、着てみてそうだ、ね、じゃない、うんうん、とは思うけどね、うんうん、まあその中で好きなものを着るのが一番いいですよ、まあそういうとにかく好きなファッションを楽しみましょうという、そうラフだな、いやそうだと思うよね、本当そうじゃない、うん、自分が着たいものを着るのが一番だから ね、で自分のスタイルで着るっていうね、周りが何て言おうと関係ないから、ね、そうこのブランドが良くてこういうのが今格好がいいからって言ってそこに寄せていくよりかは、うん、なんとなく気分でやっぱなんか今こういうの着たいなとかこういうの好きだなとかなんかで自分はこういう着方が好きだなみたいなので、うんうんうん、着るのがやっぱ一番いいんじゃないかなと思うけどね、うるせえって言ってあげりゃいいんだよ、ね、なんか言われたらまあね、でもそれをなんか楽しむっていうのがやっぱファッションかなと思うからね、メンタルだな結局まあ重要だよね、結局メンタルメンタルは、うん、やっぱサッカーもファッションもメンタルだわそうだね、うん、人生もメンタルです、うん、はい、じゃあ次はもうメンタルのことがっつりやる回にするからマジかちょっと大変だな、こういうミスした時どういうメンタルにするとかそれをもうあのサッカーのプレー動画でこうやるからホワイトボード使ってねそうっていう話ですよ、はい、はい、じゃあ今日は寝るシャツですね、うん、はい、はい、でした何の話なんだお疲れー。